あーっと、大穴開いてますな。あそこかな、あそこっぽいな。ミライドン、未来のポケモン。そういえば一番初めにさ、ミライドンとコライドンで来た時にね、こいつ絶対未来から来たわとか言ってた記憶あるけど、プレイしてる時何の気にもならんかったわ。いや、絶対こいつ未来じゃん、これ絶対こいつ過去から来てんじゃんみたいな。一番初めの PV の時ぐらいにそういう話をしてた記憶があるわ。本編プレイした時未来とか過去とか何にも気にしなかった。さあここかな。ね、ミライドンのこと嫌いだったしあんまり言いたくなかった。黙っててすまんかった。あ、ダグトリオ、お前残っち、あいた、氷水、ぬくみずさんの親戚。よし。妖怪ウォッチ的な発想の、多分ちょうど知らないぐらい。まひで、ダメか。あら、割と楽に。ななななん。猫ニコバニャース。メタルクロ、ね、猫に小判、猫魂、爪とぎひっかく。ここまでだな、現実の猫でも似たような感じだよね。あれもう進化する？違う。古い書物に登場する謎の物体に似たポケモン、目撃例は過去2件のみ。その2件って今さっきと今回か。おお、特殊素早さ防御、特防が低いのが意外。防御は物理なのに攻撃は特殊。クォークチャージ、ブーストエナジーを持たせるか、エレキフィールドの時一番高い能力がさらに上がる。ブーストエナジー、なんじゃそりゃ。フリーズドライ、冷凍ビーム、クイックターン、手助け、普通に強いな。まあ素早さダウンなんで、性格厳選は、クソです。いまだにクソ性格厳選を引き続け、てかヒットポイント低すぎない？ 139 ってもうレベル60ぐらいでしょ。250ぐらいで止まるぞ。300は攻めてないときついぞ。これポケモンかと。あ、全然このゲームロックオンしない。奥さん見ました？あいつホバーしながら動いてる。キラフロール全然ロックしねえんだよな。ほら、6地面、6岩か。これが等倍か。帰ろう。よしよし、いい感じ。
やめて。物理攻撃を食らうで、毒にしよう。割と簡単に捕まってくれるんだよね。いいです、お前ら戦闘に出ることはない。宝石ポケモン、岩、毒、毒エネルギーが結晶化した花びらはテラスタルの宝石に似ていると最近判明した。エクスカリバーですね。全部入らないんで X でいいか。ソウルキャリバーじゃなくて、なんだ、ソウルイーターか。さてさて、オス特防、防御、素早さ、まあ、レベル60でこれ、まあ特攻は300超える、ヒットポイントも300超えるが、あ、なんかパッとはしないな。覚える技は普通にいい感じ。まあ岩なだれは忘れましょう。正直今さら使いたいかと言われるとそうでもないんだよな。うわっ、なんだここ。あ、最後のとこ発見かな。これがテラスタルか。落ちたら一巻の終わり。落ちなければいいだけの話じゃん。博士はロボ父ちゃんになっていないか不安ですね。なんか天国みてえな場所だよな。のこっち。潜っちゃった。調べれんのかな。これポケモンですよね。ですよね。お、ドラちゃん。プレミアフ、いらねえ。100円ぐらいの価値しかねえのに。画面見にくいんで1個引きましょう。マイクラ、マイクラ。タイムマシンで今の時代、もう一匹とエリアゼロで暮らしてたんだよね。そういう話。でミライドンの第二の故郷なんだよね。里帰りじゃん、のんびりできるね。ビビり散らかしてたけどね。あの、DV 受けてたんじゃないかな。あ、長いやつもいる。のこっち。調べられねえんだよ。会話イベント中はロックできない。戦いたくないでござる。絶対に戦いたくないでござる。スケートリンクみたいなところで飛びまくってるんだけど、あのロボ。
まあこれでラストだね、とりあえず。だいぶ侵食されてるね。あれってか大変なことになってね。ボロボロじゃねえか。何かが暴れたんじゃないのか。何か。ハロー、子供たちよ。すまない。すまない子供たち。すやっぱ博士死んでる可能性すらあるで。すまSF ですよ、SF。すまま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 まハロー子供たち、ハロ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 、やめて、キモいし。子供たち、子供たち、子供、子供たち、再起動を開始します。なんか通信変だったね。変とかいう次元じゃねえ。変ってか、あれもう最近ライブアライブで似たような展開見たが、本当に申し訳ない。それ違う博士、ベタルマンの博士や。まあポチッとな。あ、ハローハロー、先ほどはすまない、通信が乱れてしまったのだ。なわけあるかい。ペッパーロックはすべて解除された。エリアゼロ最深部ゼロラボを目指してくれ。ラブラボってアニメか漫画かなかったっけ。人が足りない、時間が足りない、あの人も子供が生まれて去った、信用できない。お、親父、自分がもう一人いればいいのに。最近ワンピースで似たような展開見たな。研究者を一人増やし効率が2倍、僕と同じ、ほら合理的すぎるが申し分ない。もう一匹ミライドンの定義に成功。2号はとても希少。あれ、もう一匹もミライドンなのか。初めっからロボっぽかったしね。ここの壊れ方、どんな凶暴なポケモンがいたんだ。もうなんかちげえじゃん。違うよね。死んでるクローンね、割とあるよ。今ねちょっと気になった。一回戻る。これこれ、どこに戻れるんだ。うんうん、うん、こんな感じで戻れるのか。 OK。ということで、戻りたいときはね、いつでも戻れるようだが、戻る気はない。あれでワクワクすんの？どっかのホラーじゃないか。これさ、ちっちゃい進化前があるのか、もしかして。ちょっと待って、これは気になる。ほら、進化前か、これ、もしかして。キラーメン。とりあえず、クイックボールを1個投げてみよう。地面はなかったよな。竜の波動が多分一番威力弱いよ。刻めるかって。あ、刻めた刻めた。ハイパーボール。岩流れはヒルミだったっけな。だとすると先行じゃないと勝ちがない、ね、もうね、進化後いるから絶対に使わないんだけど。つらいな。ダークボール、本作ってさ、夜はともかく洞窟の扱いってどうなってるんだろうね。
勝ち。あーもういらっ。結構ターン経ったね。タイマーボール10ターンだ、ね、あーイラッとする毒無効だろ鋼だから。ダークボール、ここは洞窟扱いか。ふう、鉱石ポケモン、毒成分の結晶がまるで花びらに見える。花粉のように毒の粉をまき散らし身を守ると。絶対使わないんでもうどうでもいいよ。キラ、おーっと、進化前で特攻142、えぐいえぐい。本当にそうだよね、進化だよね、308だよね、進化だよね。何かあったら頼む。やばい、動けない挟まれたこれは罠だ。マスだ、誰を撃っている。あ、ガブリアスまで行ってる。ガバイドだった。まあ大丈夫かな。いいね。どこここ世界が壊れちゃう。世界観が。ポケモンの世界観じゃねえよ。最終的にミライドンで移動できるようになりそうだね。じゃないとここの探索めんどくさいよ。何？あ、サザンドラだ。あれ？ちょっと違うくない？メカサザンドラ？鉄の神戸ドラゴンあんのかな？ゴースト？わかんねえ。本当にわかんない。悪だね。悪がある。飛行、鋼、悪、ドラ、もう何ついてるか全くわかんない。よっ、割と簡単に捕まってくれてよかった。鉄の神戸、あ、経験値もえげつねえ。いいよじゃあ悪飛行、ロボ要素があんまりないんだよな、このポケモンかもしれない。パラドックスポケモン、テツコ、悪、特殊型だ。他の全パラメータ高いで、特殊型、うーん、バークアウト、噛み砕く、ハイパーボイス、エアスラッシュ。実は飛行いないんだよね、うちのメンバー。これはどうなんだ。うん、張り手山の未来ポケモンっぽいね。ウルガモスの未来ポケモン。でもウルガモスいたよね。バンギラスの未来ポケモン
バッ、意外シュレットでわかるな。これの可能性もあるけど、ま、バンギラスだと思う。これは全くわからないです。なんじゃこれ。さあ、そろそろ最下層が。どうなっちゃう。やっぱ足が遅いんだよね。これまでずっとミライドン乗ってきたから。さあ、いいもんありそう。技マシン。シャドーボール。まあシャドーボールは普通に強い。でもなんかちょっとがっかりだよ。もうこういわゆるラス弾どころか下手すりゃ裏弾だもんね。もっといいもん落ちとってもええんやで。ああ眩しい目が。あれか。ドーラちゃん。ここがエリアゼロの最深部。到着。財宝伝説。確かめちゃう？教科書に書いてるだけっしょ。先生いないのかな？レモーネだっけ？ハロー、子供たち。よくぞたどり着いた。君たちの目の前にあるそれがゼロラボだ。博士がいるところですね。結晶体に取り込まれてる？エリアゼロ内部の結晶体。不思議なエネルギーを持つ。生物の能力を変化させたり、機械の機能の上昇にも効果がある。ポケモンがテラスタル化するのも同じエネルギーなんだ。え、建物がテラスタルしてる。ペパ、ちょっと黙ってて。テラスタルオーブはエリアゼロの結晶体でできてるってことっすよね。なんだって？一部のものしか知らないよ。4つのロックを解除したならば、ゲートを開くことができる。ゲートを開けば中にいる危険なポケモンたちが一気に外へと。グリル厄介。大丈夫？4人なら乗り越えられるはず。いや、そういう問題っすかね。さあゲートを開く。どんな相手でも、はい、翔也と私がいれば大丈夫だ。心強いっす。